ファさーん。ミソラちゃん。おかえりなさい、ランファさん。もう転移してきた直後に泣きつかれるとびっくりしてしまうわ。ごめんなさい。でもでも、私を翡翠にしちゃうとかはやめてくださいね。できるかわからないし。ねえねえ、ランファさん、ランドソルどうでした？見に行ってきたんですよね。そうね、うるさかったかしら。そうなんですか、残念ですね。でもね、一人だけいたの。私の歌聴いてくれそうな人。本当ですか、ランファさん。それって。何やら楽しげですな、お嬢さん方。あ、こんにちは、アゾールドさん。それにゼーンさんも。邪魔をする。邪魔だなんて。私たちこそごめんなさい。うるさくしてしまって。いえいえ、美しいお嬢さん方のご歓談を遮ってしまい、こちらこそ申し訳ありません。ふっ、何が美しいお嬢さんだっつーの。ブツブツ陰気のヘタレ女とキャンキャンうるせえ頭スカスカ女じゃねえか。うわ、カリザ君ってばひどい。そういうこと言う子って嫌われちゃいますよね、えランファさん。でも私が陰気なのは本当のことだわ。少しは否定しろよ。陰キャ極めてんのかよ、てめえ。カリザ、同志を無意味に挑発するな。同志？同志ね。もうカリザ君ってば、仲良くしましょうよ。そうですな、私たち一人一人が抱く願いは異なりますが、手段は同じとなれば、ことをなすまで互いに手を携えるのが賢いやり方ですぞ。ま、いいけどよ、抜け駆けなんざしやがったらぶち殺すぞ。そんなことしないわ。願いを叶える庭座は我々の手のひらの上にある。あとは空の鍋に必要な煮えをくべ、火にかけるだけだ。いちいちまだるっこしいんだよ、ゼン。要するに、ランドソルをぶっ潰してボーボー燃やしてやりゃいいんだろ。それだけでは正解の半分といったところですぞ、カリザ君。そうですね、それだけですとお鍋が空っぽのままです。わかってるっつーの。負けはしとんじゃねえ。ったく。カリザ君、どこに行くの？散歩だよ。
ついでにうちのクソバカどもをしごき直してやる。あっさりやられちまいやがってだらしね。おいスライムども、てめえらも来やがれ。ついでのついでにてめえらもどっかんだ。あんまりいじめちゃダメですよ。でもミソラちゃん、ランドセルは壊さなくちゃいけないのよね。そうですね、お料理と一緒で順番が大事ですけど。ミソラ、アゾールド、セブンクラウンズたちの行方はどこまでつかめている？残念ながら芳しくありませんな。レジーナ・ゲッシュはナイトメア所属となっておりますが、現状放浪の旅に出たまま行方知れずだそうで。メタモル・レグナントさんは最近ランドソルを出入りしてるみたいですけど、名前通り変幻自在な人ですから、尻尾が見えたと思ってもその尻尾の形が変わっちゃうんですよね。こちらに来ていないものも、まだ二つなすらわからないものもおります。唯一確実なのは、王宮に幽閉されたカイザーインサイトの身柄か。ごめんなさい、ゼンさん、お役に立てなくて。私もごめんなさい。私、人を探しとかそういうのは。その点については俺もカリザも似たようなものだ。情報収集には向いているとは言い難い。互いに苦手なことを補い合ってこそ良きギルドというものですな。ランドさん？私こんな性格だから、きっとお荷物だと。そんなことないですよ、ランファさんの歌私とっても好きですし。ありがとうミソラちゃん。でもだから私できることしてみるわ。待ってくださいよ。お出かけの前に一緒にご飯食べましょう。若い皆さんはせっかちですな。召使いたちにお茶の用意をさせているところなのですが。俺でよければいただこう。おお、気を使ってくださってありがとうございますですぞ。何よりゼン君も私に比べれば随分若かったですな。失礼いたしました。あなたの方が年長なのは事実だ。へりくだる必要はない。まあまあ、これは私の性分のようなもの。それにゼン君が我らレイジレギオンのギルドマスターであることもまた事実ですからな。それこそ形ばかりに過ぎない。むしろ俺としては今の状況について年長者の意見を仰ぎたいんだ。ゼーン君を筆頭にこのギルドの戦闘能力はよその日にあらず、勝てて加えてスポンサーからの支援も盤石。懸念があるとすればやはり我々の信頼関係の薄さでしょうかな。それはもう粗雑な偽造紙幣のごとしです。ああ、
我々は願いを叶えるという餌に引き寄せられた。言ってしまえば烏合の衆だ。無数のプレイヤーの嘆きを引き金に叶う願いが今は一つきり。同士打ちを避けるにはこれを増やすことが必須だ。さよう、カリザ君も申しておりましたが、抜け駆けの心配などはしたくありませんからな。カリザは実直だ。その点において我々に欠けている部分を埋めてくれ。そうですな、互いを補い合うということは良いものです。とはいえ我々レイジレギオンは5人、それぞれに別の願いを持つとなれば。狩るべきセブンクラウンズはあと4人というわけだが。ええ、セブンクラウンズ1人狩るごとに叶えられる願いが1つ増える。我々のスポンサーはそれだけの力をお持ちですゆえに。